それでチェン内に行ったんですね。だから買い物したものをお見せしますね。で何を買ったかっていうと、まず練習用のサリー買ったんですね。このやつこの金のやつ入ってるとね、綺麗ですよね。洗濯めんどくさいけどね、洗濯でちょっと縮んだりするけど、あとね引っかかったりするけど、踊ってる時にね、今見せたのは機械織りでちょっと短いんですね。カラクシェットラっていう私が卒業した舞踊学校があるんですけれども、そこの向かいにカラクシェットラリサーチセンターってあって、機織り機で織ってるサリーがあって、手織りなんですね。でそれはちょっと長さが長いんですね。でやっぱりね2倍ぐらいします。2倍以上するかもしれない。値段が2倍以上するかもしれないですね。普通の機械織りの練習用サリーは650ルピーぐらいかななんですね。でもうこれはちょっと長くて丈も長くて横にも長いんですね。なので3倍ぐらいからするかもしれない。3倍ぐらいするかもしれない。でもすごくね着やすいんですね。丈も練習用サリーだとなんかだんだん太ってくるとこうなんか長さが足りなくなってきたっていうこともあるんですけど、これだともう全然余裕です。前のやったことない人分かんないからダンスひだをね作るんですね前に。で座って足広げた時とかにひだがある方が綺麗なんですけど、それとかも十分できるし長さも長くてすごくいいですね。おすすめ。ダンスやってる人はカラクシェトラのリサーチセンターの中にあるサリー売ってるところがあるんですね。でなんかカラムカリとかも買えるの。カラムカリって伝統的な手で描いた模様の手書きの染め物っていうのかな、竹に糸巻いてそれをスポンジにしてこうやって描いて絵描くんですね。それを描いた、それも描いてるんですねリサーチセンターで。でそれで染めた布とかも売ってるし、ぜひね行ってみてください。機織りしてるのね見るの結構レアじゃないですか今ね、なかなか見れないから。でなんかね機織りのもすごいなんかパターンがあって、それもね多分職人さんはどういう風なパターンができるのかあれを見てると分かるんだろうなと思います。でなんかあんまりもうシンプルじゃないですか。で色も種類もあんまりないの、鮮やかじゃないしアースカラーっていうのかな、でなんかでもやっぱ使い心地がいいんですよね。こういうのもなんかシンプルだけどやっぱこういうのが洗ってもつったりしないし着やすいですなのでぜひ行ってみてください。カラクシェットラね、チェン内に行った人は行ってみてください。うちの夫の友達がなんかお店開いたんですね。ナールダガーナサバっていう TTK ロードのそこの本当にすぐ横にお店開いて、そこでなんかファブリックのお店でカーテンとかすごい素敵なベッドシーツとか花柄の素敵なのもいっぱいあるんですね。コットンのやつで、あとなんか小物もいっぱいあって、でもう欲しかったんですけどなかなか買えませんでした。でそれでこれ買ったんですね。ね、素敵。ヒョウ柄でなんか裏はこんな感じね、ヒョウ柄のなんかこれはコートみたいな感じで長い、膝下までありますで、中はこんな感じで素敵、ね、これは多分家着になるかなね。ちょっと寒い時に羽織る感じになるかもしれないですね。ちょっと外に出てったら成金っぽいかな。大丈夫ですか？どうですか？でもなんか素敵でちょっとベルベッ
なんていうの、このベルベットみたいな感じな感じで気持ちがいいですね。素敵ですね。素敵なものを買いました。でクルタも買ったんですね。クルタをこれを買いました。ちょっと一回着たからね、シワシワになっちゃった。こんな感じのクルタ、かわいい。花柄ね。2025年はやっぱ陽気なおばちゃんになりたいのでね、こういう明るい色を着て陽気に暮らします。そこの近所っていうか、近所でいうとTTK ロードをねずっと、北の方に行って、ミュージックアカデミーっていうまた、チェン内で一番有名なホールみたいなのがあるんですね。でそこの近くにカルパドゥルマっていうお店があって、皆さんにぜひ行ってもらいたいんですけど、そこもファブリックがいっぱいあって、素敵なのがいっぱいあるんですね。でそこの隣にもなんかクラフトショップみたいのがあって、いろんなの買えて、私そこで今持ってるサラスワティのやつ買ったんですね。その時はね、なんかすごい安かったですね。今高くなってるけど。でそこで姪っ子の服を買いました、ね。女の子ってすごいいいですよね。可愛いお姫様みたいにいろいろなのね着せたいじゃないですか。可愛いですよね。で何を買ったかっていうと、これですね。このワンピースみたいなやつ買いました。これいくらかな。コットン、これは760ルピー。かわいい。今なんか姪っ子がねプリンセスモードに入ってるんで、ちょっと着てくれるかわかんないんですけど、アナ雪とかフリフリのしか興味ないんで、夏にでいつも冬に買うんだけど、夏になるともうサイズが合わなくなってて、なんか少し大きめのを買いました。これは袖付きで、ちょっとパフスリーブみたいになって、袖があって、でポケットがある。でポケットはリボンがついててかわいい。で後ろにもなんか結構タックが入ってる、ね、かわいいですね。着てくれるかな。これはいくらだったかな。これはね1049ルピー、ね、インドも物価どんどん上がってるから、買い物行くなら今かもしれません。早く行かないと。なんかこういうなんかブロックプリント、こういうのブロックプリントって言うんですけど、こういうなんか手でやるブロックプリントもどんどんなんか機械のプリントになっちゃってるんですって。だからなかなか手に入らないみたいで、これはカラクシェットラのリサーチセンターの横でなんかバザールみたいななんだっけ期間限定出してるクラフトバザールみたいなのがあったんですね。でこれを買いました。ちょっとここになんかフリフリのついてる、フリフリっていうのかな、レースでこれがあるから頭が入ると思う。インドの子供って顔ちっちゃいじゃないですか、頭ちっちゃいじゃないですか。だからなんか日本の子供はちょっとこう頭こうやって着るのに結構大変だけど、これがあるから多分着れると思う、ね、裾にもこうやってレースみたいのがあって、これはクラフトバザールだったからちょっと安かった。600ルピーかな。でそうその前にカラクシェトラのクラフトバザールで骨董屋さんも出てたんですね。ハムサーブロンズのやつ、ちょっと小さめだけど、でこれ5000ルピーで買いました。
でこれ取り外しできます、ね、なんか運ぶのにちょっと小さくなるみたいな感じ。ここにオイルをやって、ここから糸やって、ここでランプ火灯すんですね。こうやってここ取れるようになってね、ネジになってて、大きいのも欲しいですね。買いたいものがいっぱいね、断捨離するはずがどんどん物が増えますね。でこれ5000ルピーで最初なんか7000ルピーとか7000ルピーとか言ってたのに5000ルピーになって、これとあとこれ一緒に買って5000、全部で5500ルピーって言って、これ何何だと思いますこれ、ね、ラーマの足跡だって、ね、ラーマはビシュヌじゃん。だからここになんかいろいろ書いてありますね。なんか昆虫、ホラ貝とか、あとなんか松やお魚とか、ブッダの足もなんかこんなのありますよね。素敵。クールマカメさんもいます。こんなの買ってどうするんだろうと思ったんですけど、なんか素敵で飾りますね。どこに飾るのわかんない。でもかわいい。なんかこれは銅なんですって。さっきのランプはブロンズ、これは銅ですって。だからちょっとね磨いてみたの、クエン酸で。ちょっと色が明るくなりました。でもすぐね酸化して黒くなっちゃうかもしれない。でこれを買いました。でそうでカルパドゥルマ、また戻るけど行ったり来たりして、カルパドゥルマで買ったのがクルタ買いました。これもなんかさっきと似てる、ね、ピンクと青系だけど、ピンクと青、これも可愛いですよね。これもブロックプリントのやつ、可愛いです。これはちょっと襟があってボタンがついてて、これは飾りボタンですね。本当は開かないやつ。袖はね閉まってます。こういう方が着やすいですよね。ベロベロしてるとちょっと、なんかデリー行った時はやっぱドレスがいいなって思ったんですけど、まあクルトも着やすいかなと思ってね。でロングクルトにしました。膝下まであるやつ。なんか若い時はショートクルトみたいなの着てたんですけど、でカルパドゥルマって書いてあります。ここにカルパドゥルマ見えるかな。カルパドゥルマ、ね、ミュージックアカデミーに行く人はぜひ寄ってみてください。近くなんで。これは1550ルピーですね。台湾で買うと高いよ、ね、日本で買うともっと高いかな。インドで買い物する時って本当に一期一会で、いいものでサイズもいいの見つけたらもうすぐ買わないと、なんか後で買おうとか思って全然なくなっちゃうんですよね。だからなんか買い物なんか見つけたらこれ可愛いと思ったらすぐ買わないとなくなっちゃいます。で今回はいつも行くねところは、あとファビンディアとアノキっていうところがあるんですけれども、今回はファビンディアとアノキには行けませんでした。でもなんかファビンディアはねオンラインショップができてましたね。なので皆さんオンラインショップ見てみてください。でカルペデルマでカシミヤのショールを買いました。これ皆さんパシュミナとカシミヤ違うの知ってました？なんかパシュミナはここの一番いいやつでカシミヤのカシミヤヤギからにここの一番柔らかいところの毛なんですね。でカシミヤはボディの毛なんだって。でなんか何色がいいって言ったら白がいいって
でパシュミナはなかったのでカシミヤを買いました。見えないよね。ちょっとだけなんか織り模様みたいなのが入ってるんですね。すごい柔らかいです。なんかチクチクしないですね、ウールみたいに。でここにカシミヤ 100% カシミヤって書いてあります、ね。これが入ってるのが照明みたいでね、これはねいくらだったかな、3000いくらでしたね、3500かな、ルピーかな。で私あそこに泊まったんですね。なんだっけ、タージコルマンデル、チェンナイのもっと北の方にあるスペンサープラザってあって、昔またマチコ先生が連れてってくれた宿の方はいつも北だったんですね。チェンナイの北の方で、そこにでなんか、前はね大きいデパートメントストアみたいなのがなくって、でスペンサープラザが一番大きいデパートだったんですね。でもなんかちょっとね入るの怖いのね。なんかカシミールのお店がいっぱいあって、交渉しなきゃいけなくて、値段交渉とかも。でなんかねちょっと細い通路がいっぱいあって、なんか覚えてないと迷子になっちゃうっていうか、ちょっと怖い感じなんですね。でもう今は結構大きいデパートとかいっぱいできて、もうフィックスプライスだからもう値段交渉なしで買うんですけれども、その隣にタージコルマンデルっていうホテルがあったんですね。でそこになんか泊まる機会があって、家族のね親戚の婚約式みたいなのに行かなくて、結納式か結納に行かなきゃいけなくて、でちょっと夫の実家から遠いのでそこに泊まったんですね、一泊。でスペンサープラザに行くことがあって、でスペンサープラザのカシミールのお店に行ったら、なんかそっちの方が安かったんですね。だから昔すっごい高いイメージだったんですけど、なんかボラれるみたいなイメージだったんですけど、なんかもし、チェンナイあんまりねショールとか買わないじゃないですか、あったかくて。ホットホッターホッテストの街だから。でもなんかお土産にカシミヤとか買いたいんだったらそこで買うのが一番いいかなと思いました。なんか入ってすぐのお店だからちょっと、ね、値段が高そうだったんですけど、カルパデルマで買うより1000ルピーぐらい安かったんですね。で買ったのがカシミヤの、なんかもう一個持ってるんですけど、ちょっと折りが入ってるの分かるかな、ダイヤの形で折りが入ってるんですね。これすごいね、ちょっと赤ずきんみたいな明るい色で。でもなんかパシュミナの元々の色はなんか薄茶色みたいな色だから、そのパシュミナが多いみたいですね。それもすごい、パシュミナはやっぱり柔らかくてチクチクしないでいいなと思いました。やっぱりなんか年取ってくると手触り命になるじゃないですか。パシュミナおすすめですね。パシュミナはスペンサープラザで4000円ぐらいだったかな、元じゃない、4000ルピーぐらいだったと思います。だからおすすめです、スペンサープラザ。もしパシュミナ買うんだったらね。あとなんかカシミールのショールみたいなのを買うんだったら、でもバーゲンしないとね、そのバーゲンが大変なんですよね。なんかタイムズマネーじゃないですけど、時間がある人しか行けないですね。あとなんか絨毯も売ってました。絨毯もねいろいろなところで買うと高いから買いたいですよね、インドでね。カシミールとか、ちょっと治安悪いからあんまり行けないしね。でももしかしたらデリーの方が安いかもしれないですね。どうかな、都会だから高い。絨毯もシルクのやつですごい素敵なのありました。買いたいですね。お土産はスーパーで買いましたね。でいつも買うのがあるんですね。で何かっていうと、マイソールサンダルソープ。今鼻詰まってるんですけど、すごいいい匂いするんですよ。サンダルの香り、サンダルウッドのね香りで。これは何ルピー
42ルピーです。私のおすすめのこのジャスミンのね香りのココナッツオイル、髪の毛用ね、20ルピー、安い。ココナッツオイルって高いですよね。まあこれ髪用だけどね。ローズウォーター、化粧水みたいな感じ、化粧水みたいなね。なんかちょっと贅沢したい時はカーマっていうブランドで買うんですけど、ちょっとスーパーで買ってみました。いくら？16ルピーね。肌にいいのかな。ローズウォーターって有名ですよね。このブランド初めてなんだけど、バンチャラスだって。なんかすごいいい香りするって感じじゃないんだけど、なんか贅沢な気分になりますね、ローズウォーターって。ローズが入ってる化粧水なんかね、いい気分になりますよね。ということでローズウォーター16ルピーのを買いました。お土産を。マドラスミクスチャー、ね、せっかくだからマドラスが入ってるのがいいかなと思ってミクスチャーを買いました。これうちの親が大好きで、いつもなんかスナック買ってきてとか言ってポリポリ食べてるの。なんか留学してた時はあんまりスナックとか食べなかったんですね。あとなんかチャートとかパニプリだっけ、なんかあるじゃないですか。ああいうの全然食べなかったんですね。だからパニプリとか美味しいよねとか言われても全然何のことって思ってたんですね。でもなんかこういういろんなね、スイーツとかおやつがあるの後から知りましたいつもあればっかり食べてたの。なんだっけ、みんな大好きパルレジーパルレジーばっかり食べてた。クッキーが好きだから。こっちの方が見やすいかな。自分のためにはねちょっと大きいの買ってきた。プレミアムローズウォーターどうかな。匂いする？いい匂いするかな、ね、あ、ちょっと匂いします。ちょっとこれ使ったら優雅になれるかもしれない。ローズウォーターこれで80ルピーですね。でも本当はねビタミン C とかきっと入ってる方がいいんでしょうけどね、化粧水って。でもなんかしかもこれ開けたらすぐ出てくる。パッキングされてないからね。どれくらい使えるんだろう。2026年まで使えます。大丈夫かしらね。日の当たらないところにやっとかないと。でおすすめしたいのがこのブランドなんですよね。ビオティーク。なんかヒマラヤって有名じゃないですか。めっちゃ宣伝してるブランドですよね。でも私これがすごい好きなんですね。バイオティークっていうのかな、ビオティークっていうのかな、なんていうのかな。でこのアーモンドオイルの石鹸が本当におすすめなんですね。すっごいいい香りなの。大好きなの。でなんかインドから帰ってきて気のせいかなって思うことあるじゃないですか。魔法は解けたみたいなね時あるじゃないですか。例えばくだらないんですけど、例えばインドで桃がすごい美味しいと思って「あー桃すごい美味しいよね」とか言って食べて、台湾来て小籠包食べたら「あ、小籠包の方がいいじゃん」みたいな、そういうことあるじゃないですか魔法が解けたみたいな。インドにいるからそれは美味しいと思ってたけど、実は小籠包の方が美味しかったみたいな。でこれはでも台湾に来てもまたインドに行っても永遠の良さですね。もうすっごいいい香り。なんかいろいろな匂いがあって、他にもなんかフルーツの香りとかあるんですけど、このアーモンドオイルが一番おすすめです。アーモンドオイルの匂いが。でスーパーに売ってるの結構ニルギリとかのスーパー、大きいスーパーだったら結構売ってると思います。でいくらでもねマイソールの
石鹸は42ルピーだけど、これは高い。これはね120ルピー、3倍、資産12ね、3倍しますけど、でもおすすめです。絶対にインドに買ってほしい。インドに行ったら買ってほしい。でね、さっきの全然話変わるけど、これ買ったショップに行ったらこれくれた。このショッピングバッグかわいい。ショッピングバッグもかわいい。みんなに行ってほしい。そこのショップに。ショップの名前が The Shop っていう超シンプル The Shop っていうお店ですね。あと何かな、それからあとなんかね、あとはなんか生徒さんのジュエリー、テンプルジュエリーの修理とか、に行きましたね。なんかダンス1回しただけで取れちゃって、石がルビーの石が、もうやめてほしいですよね。で修理に出して帰ってきたんですね。そしたら1個また取れてたの。修理出したばっかりなのに、もうやめてください。ということで修理してもらって、修理はそんなお金かからなかったですね。でなんか最近テンプルジュエリーすっごい高いじゃないですか。だからテンプルジュエリーじゃなくテンプルジュエリーより安くするために、なんかこのベースをシルバーじゃなくってパンチャメタルっていうなんか組み合わせのメタルにして、金色なんだけど錆びない金色みたいな。これ覚えてます？チェン内で買ったやつ、テンプルジュエリーの回でお見せしたんですけど、このこれはパンチャメタルなんですね。パンチャメタルってパンチャって5っていう意味で、なんか錆びない金属みたいな金色でね。でテンプルジュエリーって金箔貼ってあるだけだから、だんだんその金箔が剥がれてきてメンテナンスしなきゃいけないんですね。だけどこれはメンテナンスしなくていいみたいな感じで、そのメンテナンスしなくていいのに、いいやつは上にこう乗ってる石がもう超チャッチい石だったんですね、前は。でもなんか最近のやつはその上にセミプレシャスっていうのかな、だからダイヤモンドでもクラスがあるじゃないですか。本当に輝きがあって曇りのないダイヤモンドとそうじゃないダイヤモンドだから、そういう感じでルビーもテンプルジュエリーのやつはその一番いいやつじゃないんだけどセミプレシャスってやつを使ってるんですね。でそのパンチャジュエリーパンチャメタルの上にそのセミプレシャスのルビーとかがあるやつを使ってるみたいで、ちょっとテンプルジュエリーよりはお安くなってるみたいですね。そっちの方がもしかしたら長く持つかもしれないですね。でキラキラ舞台ではキラキラするかもしれない。わかんないです。これがベースがこうパンチャメタル、ベースがパンチャメタルっていうのを使ってて、その上にセミプレシャスのストーンを使ってるやつですね。これラコールってやつを買いました。これとかはね、もうここにあるだけだから前にないから、そんなにねお金かけなくてもいいんですけどね。本物のストーンじゃないかもしれないですね。今なんか結構なんていうのかな、このジェルみたいなこういうのでね、ストーンっぽくできるじゃないですか。それかもしれないですね。でもこれでもすごい高かった。3500ぐらいしたかな、したと思います。でピアスの穴が小さいとこのスクリューのネジみたいになってるんですね。あれが入んないので、これ光って見えないね。このスクリューじゃなくてこうピンタイプに、取れやすいですけど気をつけないと。踊ってる時にね、くるって回った時に取れちゃったりするけど、このピンタイプ
に変えてもらいました。これはテンプルジュエリーなんですけど、わかります？金箔が貼ってあるの。あとはそうだ、最近あれにしたんですね。ダンスの練習の時はシャンタ先生、私のグルね、シャンタ先生はいつもなんかコットンのちゃんとステッチしてもらったブラウスとパジャマっていうね、コットンのちょっとブカブカした紐でキュッてやるボトムを使うようにって言われてたんですけれども、なんかだんだん面倒くさくなってくるじゃないですか。でフロントホックって言って皆さんねよくブラでこう後ろでこうホックこう止めるじゃないですか。あれとかも洗濯する時引っかかるじゃないですか。あれ入れればいいんだけどネットにね。でもなんかそれが面倒くさくってでなんか太ったりするとすぐパーンってね破れちゃうんですね。なので面倒くさくなってもう最近はストレッチ素材のやつを使ってて、こういうでちょっとこういうやつコットンのブラウス、これレディメイドで売ってるんですね、サリー屋さんに。これを買いました。これは生徒さんに。で下はスパッツ、もういろんな色があるからインドだとねこういうレギンスっていうのかな、こういう感じで履くやつ、もうピチッとしてね、これが楽ですよね。でこの赤、この生徒さんがこのサリーを買ってね、クールな色って言われて、クールな色って青かなと思って、そしたらここのボーダーが赤だったので、ちょっと青と混じってるから赤っぽくないけど、ここ見ると赤じゃんね、なんか赤だからね、ボーダーの色で合わせるじゃないですかだからその赤を買いました。これは600ルピーぐらい、レギンスが。でブラウスが400、350、400ぐらいかなというので買いました。あ、そうだ、それからね紹介したかったのがお花、髪につける本当のチェン内にいる時はジャスミンのお花をねここにつけるんですね。すごいいい香りなんですけど、でも海外にいるとジャスミンのお花ね、こうなんていうか束にしてるお花が手に入らないじゃないですか。だから紙のお花をつけるんですけど、それがね、これちょっと閉じてるからあれなんだけど、こういう紙もあるんだけど、これはなんか植物の皮を使ってるらしいんですね。でも中はなんか多分スポンジみたいなのが入ってると思う、外だけで。でこれがすごいなんかナチュラルな色で、ナチュラルな色でこれいいなと思ってこれを買いました。でびっくりしたのがマイラポールのカバレシュワラ寺院の目の前にあるシャンティテーラっていう有名なお店があるんですけれども、そこでなんかこれ見つけたのね。これここにラコーリってあって、これの周りにつけるやつ、こうやってで、これいいなと思って、なんか本物っぽいく見えるのでこれいいなって思って買おうと思ったら800ルピーぐらいさだってダンスサリーが650ルピーぐらいですよ。なんでこんなにすんのと思って、なんかお会計パって取って、いいじゃんと思って取って買おうとしたら800ルピーですみたいな感じに言われて、と思ってびっくりして、そこは値切ったりしないんですね。聞いたらなんかタイから輸入してるんだって。タイも多分こういうお花つけるのかもしれないですね。タイでオーダーして買ってるのかな。なんか本物っぽいし、
すごいなんか精巧に作られてるから、これも多分紙でしょうね。紙だと思う。紙だと思うんだけど、なんか綺麗だから。でも800ルピーって思ってどうしようか迷ったんだけど、でアルターって言って手を赤く染めるじゃないですか。だからこういうのも赤くなっちゃうんですよね、こうやって触ってると。だからどうなのかなと思って、でも買いました試しにね、試しにつけてもらおうと思って買いました。